崎遥香と申します。成田空港にある検疫所で120余りの国から来た、渡航者の検体採取の業務を行っています。そういう中では中国語が求められる場面っていうのはすごく多いんだなっていうのも感じました。诶，所以现在兔兔，你的兔口水放在这儿，啊、嗯，口水、啊，嗯，然后弄完了以后，让我看一下，好吗？嗯，还没不过呢，他们要就是液体，所以再来一次吧。中国が行ったのは2018年の7月からですね。北京にある中日友好病院という病院に派遣されました。臨床経験5年以上っていうことがあったので、そちらで日本の看護のやり方を、教えるっていう立場で、まあ、実際には私自身学ぶことも多かったり、まあ、同僚とか、まあ、現地の人とか、あとは私が会った患者さんとかみんなから中国語を学んだっていう感じで、私と同い年ぐらいの子とは一緒にご飯を食べに行ったり、まあ、遊んだりとか、中国のことを知らないとか、中国に、まあ、面白いところもいいところもたくさんあるけど知らないっていう人が非常に多くって、そういう中で自分が伝えられる方法は何だろうって思った時に、まあ、漫画を、私の中国語名は中国で読むとチュンシャンなんですけど、皆さんご存知のように上野にシャンシャンという非常に有名なパンダがいるんですけど、そのシャンが同じだったので、じゃあパンダでシャンシャンに引っ掛けてパンダで書こうと。本来の予定は2020年の7月25日だったんですけど、まあ、このコロナの影響があって、2020年の1月の29日で帰国をすることになりました。今天早上我是看到整个武汉市都公交车地铁全部封城了。国家援鄂抗疫医疗队首批航班降落武汉，121名专家来自北京医院、中国医学科学院北京协和医院、中日友好医院。私のその国際部、そこからは3人武漢に行ったので、微信で、必ず無事に帰ってきてねっていうことを、中国語で送ったら彼女から日本語で頑張ってっていう返信が来て、同僚たちの姿とかを見ていて、私自身もこういう、もし日本で新型コロナウイルスに関連する仕事があったら従事しようって心に決めていたんです。なんかこういつもこうわーってきてわーって終わるので、なんかふぬけちゃう感じがします。中国語が話せる看護師ってやっぱり日本では少ないので、そういう点で、まあ、日本人として中国と日本の架け橋の一つの方法としてなれることかなと思ってるので、そこは私ができることだし、私のやりがいになってると思います。ありがとうございます。すっかり収まりましたので、ぜひ一回お嬢さんと一緒に行ってみてください。また遊びに行きたいと思っております。日中投資促進機構の事務局長を務めております岡豊樹と申します。社会人生活の約3分の2は中国に絡む中国大陸での仕事ということになります。この一衛体制一緒にサポートしていきましょうということで、これはマスクを頂戴をいたしまして、中国が苦しんでいた時期に日本がいろんな分野で中国に医療関係について手を差し伸べると、今度は日本が
が苦しんでいた時にどんどん中国から友人知人からマスクが届いたと、お互いに困った時には助け合うと。コロナの影響で1月から6月のデータが出ておりますけれども、まず貿易の面に関して言いますと、輸出輸入ともにですね、中国の落ち込みがマイナス 17%、 そして投資の落ち込みがマイナスの 15%。 ただしここからが大事なんですけども、4月6月のこの3ヶ月を取りますと、ほぼほぼプラスマイナスゼロの水準まで戻ってきている。輸出という観点にいきますと、プラスの 10% というところまで回復を増しております。で、投資についても、時効額でいくと1月から6月までで 8.7% 増えていると。中国経済の回復が今どんどん進んでいる。会費だけで接種してると時間がかかりますから、疫費はすぐ発行が1週間で発行するし、ね、接種したらね、もう2、3日で効果が出ます。僕自身が初めてに中国に来るときに一生懸命中国の勉強したんです。中国に行って堆肥の作り方と有機栽培を伝えたいから。僕が来たときに2010年はここは倒産状態です。何も植えてないし、職員はいないし、倒産状態にあるこの農場をいかにすれば再建できるかと、循環型農業の計画書を図にして書いて、そしてリウェイさんは僕にここに働かないですかって。你给我一个月的吃饭，我在这住，然后我为了感谢你，我写了一个循环农业的图，就是我就按照我看他这个就是给我打开了一个思路，就是又叫我把小麦。加到这个循环农业。拡張回ってますからね。中国の農村がどうなっていて、どういうものができるかって分かってるわけ。それは化学肥料だけで農薬をいっぱい使って、だから堆肥を作って、その堆肥で無農薬のものを栽培しようと思ったので、堆肥工場も作ったから、本格的に堆肥の製造のやり方を教えようと思ったわけ。日本は新農民を育成するための研修基地があるわけ。中国も絶対それは必要だと思ってるわけ。中国農業应该现在特别重要的是培养农业领导人。交渉をちゃんと集めて2年間で現代的農業をやれる技術を持つ青年を養成しようと思ってる。だから僕は人材育成のためにやるわけ。ここ3、4年ですかね、視察をさせていただきました。必ず皆さん脱貧困の進捗状況、どれぐらいの割合で今貧困層が減ってるんだと、所得がどれぐらいの割合で増えていくんだということを見えるように発表されていらっしゃると。これはなかなか簡単なことではないと思います。その貧困の計画進捗が見えるように、かつ確実に達成されるということについては、私はびっくりもいたしますが、こうやって中国は豊かになっていくということを肌で感じております。シャオリウグというのはまさそこでも最も貧しいところで、誰も寄りつかない貧しいところなんだって。中国の循環型農業や有機栽培のために、俺のような未熟な人間になっても全力を尽くして学んで中国の人に役に立とうと思ったって。それは将来のその日本と中国の友好だとか、そんな考えると、そのために役に立とうと思ったわけです。やっぱり外の空気が吸えると気分が変わります。到着してるのと見送るばっかりなので、自分が乗れる日がいつ、楽しみですね。また自由に行ける日が来るのは。コロナが落ち着いたら、まずは、北京に行って同僚たちに会いたいです。あとは武漢に行ってルガンミエンを食べたいです。